今私は部分痩せに悩んでいます。食事制限をして10キロ痩せることができたのですが、顎下の贅肉だけは取れず20顎になっています。部分痩せはできないと何かの動画で見たのですが、このままダイエットを継続して20顎が解消されるまで頑張るしかないのでしょうか。これ特に女性に多いと思うんですけど、顔の贅肉って気になりませんか？まあ、よく小顔ローラーとかのゴロゴロ転がすやつ使ってる人見かけますし、お腹とか太ももとか脂肪がついても服で隠せるんで、まあ、他人には気がつかれないんですけど、なかなか。ただ顔って隠すものがないので、自分だけじゃなくて他人からも太ったことを感づかれやすい。どうしてもちょっとみっともなく見えてしまうので、20顎の解消方法をネットで調べたことがあるという人は多いんじゃないでしょうか。実際今回こんなコメントいただきまして、今私は部分痩せに悩んでいます。食事制限をして10キロ痩せることができたのですが、顎下の贅肉だけは取れず20顎になっています。部分痩せはできないと何かの動画で見たのですが、このままダイエットを継続して20顎が解消されるまで頑張るしかないのでしょうか。まあ、質問者さん10キロ痩せたということなんですけど、痩せた結果体重がどれぐらいなのか、痩せ方なのか、それとも痩せても標準体型なのか、それによってちょっと答えは変わるんですけど、まず20顎の原因から話していくと、まずは皮下脂肪ですね。なので太っていれば太っている人ほど20顎にはなりやすくなります。で、2つ目が骨格。顎の先端の位置が手前で、で、顎の付け根、この位置が下の人だと20顎になりやすくなります。アンガールズの山根さんとか想像すると分かりやすいですかね。で、3つ目が皮膚のたるみ。これは加齢ですね。年を取れば取るほど20顎になるリスクが高くなります。で、原因が分かったところで20顎の解消方法なんですけど、20顎をなくす方法は2つだけです。1つ目ダイエットです。2つ目美容整形です。で、もし質問者さんの20顎の原因が皮下脂肪ならダイエットで解消されます。ただ質問者さんの言う通り部分痩せてしないんですよ。だから顎だけの脂肪を落とすことはできないので、20顎をなくすためには普通のダイエットをして全身の脂肪を落としていく必要があります。で、もし20顎の原因が骨格とか加齢によるものだったら、それは美容整形を受けるしかないんですよ。正直これはダイエットではどうしようもない問題なので、今回の質問への回答は、まずはダイエットを続けるようにしてみましょう。カロリーに気をつけて、タンパク質をしっかりとって筋トレをする、ベーシックなダイエットを続けてみてください。それでもし20顎が解消されなかったら、体は細く引き締まっているのに20顎だけ残ってしまったのであれば、それは美容整形を受ける必要があるので、今のうちにお金を貯めるようにしましょう。世の中には20顎の解消方法としてマッサージとかストレッチが紹介されているんですけど、それ全て効果ないんですよ。すでに紹介した通り、20顎の原因はリンパとかむくみじゃなくて、骨格とか加齢、年齢によるものだからです。まあ、それらの方法でお金とか時間を無駄にしないで、まずはベーシックなダイエットから始めてみるようにしましょう。残念ながらそれで解消されない人も確かにいるんですけど、多くの人はそれで20顎が解消されます。そしてそれが20顎をなくす一番の近道です。